自分の存在を否定されてるような、別に必要ないんだ、だけど俺はやるんだ。気持ちを愛戦士北岡悟、プロ生活20年栄光も挫折も知り尽くした40歳。抗って立ち向かってピシャッと潰されて、それでもまあ走るというか、抗って立ち向かい続けることが、もう他の何か仕事はできないんですよ僕は多分。北岡悟の存在証明、勝ってライフに戻りたい。引き分けだったけど、まあ、あれをやれる、やって形にしたから戻れるんだっていう、ある意味ではだから勝ったから戻れるんですよね。明日からまた行くぞ。ありがとうございました。やっぱ俺の代わりにねえなって思ってたから、ね、旗振ってるのは僕だから。フジテレビ映るよね。第7代ライト級キングオブパンクラシスト久米鷹介、網膜剥離を乗り越えパンクラス王者に上り詰めた不屈の男、その実力は国内屈指と目される。こうやってまた強い選手をぶつけてくれるっていう、北岡悟対ライジン、これは別にライジンにぶら下がってないし、戦いが続いてるんだと思いますよ。まあ一緒に大会を作りましょうっていうのが本当に僕はあるから、リップサービスで大会盛り上げます、格闘技盛り上げますって言ってるんじゃないですかね。このまま死ねるか、なんか成し遂げないと死ねない本当に。愛憎渦巻くライジンのリングで、久米鷹介 VS 北岡悟。